JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は常磐線いわき行きです。次は勝田です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is a Joban Line train for Iwaki. The next station is Katsuta. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 感謝いたします。この列車は常磐線下り普通列車のいわき行きです。本日この列車、次はすみません特急列車これとりました駅を水戸駅2分の遅れで発車しております。本日は列車の運転を遅れまして大変申し訳ございません。次は勝田に停車をいたします。次の勝田駅での乗り換え列車のご案内です。常陸中海浜鉄道技術線は階段エスカレーターとご連絡できまして1番線をお進みください。本日雪が降っておりますため足元大変滑りやすくなっております。お降りの際は十分足元にご注意ください。OK。
様にご案内いたします。本日この列車、マイナスいます列特急列車遅れております影響、現在速度を落として運転を行っております。現在この列車、水戸勝田駅間を5分の遅れで運転を行っております。本日は列車の運転を遅れまして大変申し訳ございません。ご都合でしばらくお待ちください。まもなく勝田です。ひたちなか海浜鉄道港線はお乗り換えです。The next station is 勝田。Please change your for the ひたちなか海浜鉄道港ライン。ご乗車ありがとうございました。まもなく勝田に到着です。4番線到着をいたします。乗り口右側です。勝田駅5分遅れでの到着となります。列車の到着が遅れまして大変申し訳ございません。次は佐賀です。The next station is 佐賀。
The next station is Sawa. Please watch your step when you leave the train. ご乗車ありがとうございました。まもなく沢に到着です。沢駅5分遅れでの到着となります。列車の到着遅れまして大変申し訳ございません。ドアが閉まります。ご注意ください。次は東海です。The next station is 東海。まもなく東海です。The next station is 東海。ご乗車ありがとうございました。まもなく東海に到着です。東海に5分遅れでの到着となります。列車の到着遅れまして大変申し訳ございません。また降りる際は十分足元にご注意ください。